こんにちは。隙間のリリーです。メダムためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日は2つのなについてお話ししたいと思います。片方はなぁと下ハ語をつけて表記されることが多いんですけれども、音が似ているので非常に紛らわしいんですね。それぞれどんな風に使われる言葉なのか、例で見てみたいと思います。コムというとたくさん意味のある言葉ですけれども、ここでは先生という意味でご説明したいと思います。コムというと先生ですが、なあコムとなると複数の先生になるんですね。けという定冠詞に対してなあは複数を表す定冠詞になります。一方、けコムにこんな風になけコムとこういう使い方するのがなあなんですね。けが定冠詞なので、それにまた複数の定冠詞がつくということはないので、このなは冠詞ではありません。では何なのか。なは英語で言うとこの by 何々によってという意味を表す言葉です。ですので、なけこむというと先生によってと、先生が何かをするときに使われる、そんな言い方になります。もう少し例を挙げてご説明してみたいと思います。なあぷわ。なあは複数の定冠詞なので、なあぷわというとお花が2つ以上、花々という意味になります。一方、なぷわというと非常に紛らわしいんですが、書くとわかるんですね。ぷわ、P が大文字で書かれているので、ここでは人の名前として使っています。なぷわ、ぷわさんによってという言い方になるんですね。なはバイという意味があります。前回のメラのためのハワイ語ミニ講座で音の違いについてご説明したんですけれども、おは受動的、あは能動的というお話をした。あが能動的であるというところから、このなを理解していただくと理解が深まると思うんですね。こののところに積極的に何かに働きかけるという意味合いがあるので、なぷわでぷわさんによってと、ぷわさんが何かするという言い方になります。復習になりますが、音使い分けについて振り返ってみたいと思います。カレーよプア。このおを何々のと訳すとプアさんのレイ。一方、カレーやプア。このあを何々のと訳すと、このあとおの違いが分からなくなるんですが、あは能動的なので、プアさんのではなくて、プアさんがと、プアさんがアンダレイと訳すと、このおとあの違いがはっきりしてくるんですね。今日はなあとなの違いをご説明しました。なあは複数の定冠詞。そして、過去のないなの方は、何々によってと。この違いを理解するときに、あに能動的な意味合いがあると。おとあの違いを合わせて理解していただくといいのではないかなと思います。メディアムためのハワイ語ミニ講座終わります。